はい、さい日本の皆さん、こんにちは。南国大学校長のマーシュこと吉川雅弘と、皆さんこんにちは、ラッキーマイン鍋向きです。と佐藤です。お願いします。さあ、前回ね、南国大学大喜利選手権を行った結果、見事私学長がですね、そのプライドを守り抜きですね、優勝を果たすという結果だったんですけれども、負けた米選手は全員に1万円を払ってましたが、今回はちょっとかわいそうなので、お題を出す側ということで1万円もらうことは確定で、僕ら選手たちが、負けたら全員に1万円を払う、まあ、合計3万円を払うというですね、壮絶な熾烈なですね、真剣勝負をまたやりたいということで、パート2の時間となりました。ぜひ皆さんも一緒にお考えください。ではお題お願いします。はい、じゃあいきます。第1問、富士山頂にて謎のボタンを発見、押すとどうなる。はい、3、2、1、ドン。3777メートルになる。富士山県ができる。自宅のインターホンが鳴る。自宅のインターホンが鳴る。富士山県ができる。3777メートル。よし、自宅のインターホンは強いな。これが面白い。強いな。面白い。よし、そうだよね、そういうことだよね。こういうのもね、一つの発想の転換だよね。やっぱり柔らかい頭を持って、強いな。あの、Think outside the box っていうんだけど、あの、いやいや、そういうことですよ。まあ、常識ではないサイドからね、物事を見て考えようってことですね。はい、次のお題お願いします。はい、第2問、オリンピック以外で4年周期にやってくることって何ですか。自分の自分のもう答えで笑ってしまうほど面白いっていう。ちょっと違った。違う。書きましたか。何そうですか。はい、そんなに面白いの自分の。3、2、1、ドン。中年カップルの性欲。マシ学長の生理。一個の生理。で被る。しかも全員下ネタってひどいよね、この学校。これはひどい。学長の教えが。まあ俺がね、生きてますね、しっかり教育してる。一個のせいで回す学校のせいで強いなぁ。挽回しなくちゃなぁ。そうだよなぁ。でも面白いよ、なかなか。まさかマジで来てそうだよね、4年に1回絶対来てる。別れ話に登場する価値観の違い、具体的に言うと。3、2、1、と、はい、犬は食用か否か。非常位で縦に動くか横に動くか。横に動くやついんの。こう金魚運動みたいな。みかんの表面の白いやつ取るか取らないか。クレヨンしんちゃん、みかん、犬、よっしゃー、強すぎですよ。やばいやばい。非常位の上違うから。上も違う。あ、マジですか。乗るだよ、乗る。縦もかけなかった。やばいね、この俺たちのレベル。やばい、いろんな意味でやばい。よし、かかってこい、挽回しよう。第4問、あなただけが知っている本当にいい男の見分け方は。男。男。いい男の見分け方。え、みんな知らないの、いい男の見分け方を。ちょっと知らないな、考えたこともない。ダメだね。じゃあ今日ね、特別に、このね、南国チャンネルをご視聴してくださってる皆さんにも、本当にいい男の見分け方っていうのをね、教えて信ぜよう。
せーの、ドン。はい。マーシか、それ以外か。前立腺を開発できる。つむじの大きさ。でもさ、つむじの大きさでかかったらハゲだから。ただの。前立腺マーシさん。あー、わー。マジで？いや、前立腺開発できるやつがいい男なの。おかしいだろ、それ。半分ホモじゃん、それ。第5問。初対面の相手にやってもギリギリ許される行為とは？小峠さんですよね。ポケモンバトル。耳たぶを洗濯ばさみで挟む。俺でしょ。耳たぶ、小峠、ポケモン。ほんとにね。うわやばい。それ許さないと思うよ。俺は許さないよ、初対面でしか先輩のさんに挟んでいったら。ポケモンバトルでどういうことですか？ポケモン、目あったらポケモンバトルせんじゃん。はい。あ、そういうこと。ちょっと、あ、そういうの分かってないからな。なるほど、世代が違う。回答者のあれも考えないと。回答者の世代、回答者の世代を考えないといけない。回答者じゃないでしょ。回答者は俺らだから。回答者じゃないですね。今ジャッジのね、2時半だからね。午前2時半。これがね、我々南国大学の2時半のテンションです。2時半のテンション。この人カレー好きなんだろうな、なぜそう思った？あ、変えようかな。あと20秒です。変えよう。おお。はい、終了。はい、3、2、1、ドン。名前がポディマハッタヤ。カレーパンマンと付き合ってる。究極の質問の、うんこ味のカレーか、カレー味のうんこかの質問になると、カレーをバカにするんじゃねえといつも切れる。カレーポディマ、カレーパン。嘘だろ。違うんですよ。おかしいよ。おかしい。長文書いてよかった。やばいやばい、負けちゃう。ちなみに、前副陣漬け持ち歩いてるわ。あー、それだったら嘘。こっちだから。それでもシンプルでいいっすね。いやいやいや、変えなきゃよかった。くそ。やっぱりね、今学んだのはね、一度直感で感じたら曲げてはいけないということですね。大事。うだうだ迷ってては正しいね、道に進むことはできない。この道を行くぞ、この答えで行くぞって決めたらそれで行こう。最初からカレーパンマンの顔が頭から離れんか。同じガムを1週間噛み続けるとどうなりますか？せーので、ドン。死因にガムとか腫れる。顎が疲れる。口が臭くなる。死因、口、顎。あー、ダメか。死因普通じゃん、それ。マジさん、初さんやっときたよ。最後、10点にしよう。意味ないやつ。こんな鍋奉行は嫌だ。どんな鍋奉行？ゼロ。はい、オッケーです。せーので、ドン。安倍。箸と皿にも口を出す。毎回ガーペと唾を入れてから2個言う。複雑だなぁ。すぐこれ。複雑だなぁ、俺。鍋奉行だからね。複雑だなぁ。安倍、箸。うわ、複雑だなぁ。安倍が勝ったけど。安倍奉行って書こうか、まだ。安倍奉行いいっすね。安倍奉行って書こうか迷ったけど、シンプルに安倍奉行。第9問。小学5年生のさとしくんのプチ自慢は何？プチ自慢。プチ自慢ね。はい、プチ自慢です。
3、2、1、ドン。ポケモンゲット。千切が2本書いてる。クラスの女子の全員のシャンプーの種類を知っている。サトシだぜ。サトシだよ。シャンプー、ポケモン、チンゲ。よし、サトシ、サトシ要素。うわー、くそー。いやでも一番リアルなのはこれだと思うな。チンゲ2本生えてるのは称号で、もしかしても自慢、プチ自慢かもしれない。俺生えたのだって、もう中1。俺も中1。うん、そんぐらいだった気がする。みんな今生えてないけどね。ちなみに、今、うん、今私はですね、VIO のですね、すべてを完全脱毛しております。その話どこに重要あるんですか？いや、やっぱり日本男児としてこれからグローバルに活躍していくためには、世界の女に対して失礼であってはいけないと思う。やっぱりそんなチンゲの手入れもしてないような男なんてマナーがなってないよね。なるほど。うん。あの加藤隆さんっていう方がおっしゃってましたけど、まあ、コンドームも使えないような男、挨拶ができないような男と一緒なんだみたいなこと言ってましたけど。まあ、チンゲ生えてるような男はね、マナーはなってないと思う。面白いこと言おうと思ったら言えない。最終問題何点ですか？最終問題はじゃあね、5点。そうですね、5、5、3、1にしましょうか。5、3、1。おー、いいね。おー、いいところ。絶妙。第10問、はい、帰ってきたウルトラマンはなぜ帰ってきたのでしょう。3、2、1、ドン。コスチュームのクリーニング。ロリに目覚めた。靴下の柄を間違えた。コスチューム、靴下、ロリ。5点5点うわー3点のゲイ。うわー22、25。うわー、ボロ負けじゃないですか。ということで、優勝は佐藤です。うわー、ありがとうございます。ということで、阿部くんねー、1万持ってきてちょうだい。この動画お蔵入りしません。なんだよ。うわー、米に1点って言われた時の辛さよ。サンキューです。俺これで2万ゲットだからね、累計で。うわー、米に1万払いたくねえな、なんか。ということで、マイナス2万、遊びながら稼ぐことができる、これが、南国大学です。ということで、今回は佐藤の優勝ということで、商品は佐藤のご飯を3つ送らせていただきたいと思います。おめでとうございます。また次回お会いしましょう。バイバイ。今日の動画はどうでしたか？面白かったという方はいいねやシェアお願いします。私たちは沖縄での南国ライフやビジネス活動などについて毎日このチャンネルで配信しています。下の概要欄の方に、Twitter、Facebook、Instagram、 あとは生放送で私たちの日常を生配信している17ライブもありますので、ぜひフォローよろしくお願いいたします。最後にチャンネル登録お願いします。